ものすごくミクロな世界の話で申し訳ないんですけど、個人的にはとうとう来たと思ったんで、報告したいと思います。この記事なんですけどね、ゾタックの新製品が出ましたよという記事なんですけど、問題はね、ここなんですよ。ZBOX-C520 ナノ、Win 8.1 with Bing。これが41,140円。税別ね。税別で41,140円と。つまりですね、とうとう Windows 8.1 with Bing を載せた製品で4万円超えのやつが出てきちゃいましたねって話なんですよ、これ。それまでね、税抜きの状態で4万円超えるやつって他になかったはずなんで、with Bing の適用条件にやっぱり価格のファクターがあるんだろうなぁとは思ってたんですけど、もしかしたらそれが緩和されたのかもしれませんよ、これ。だとすれば、他のメーカーさんからもどんどん高価で高性能な with Bing モデルが出てくると思われるので、これは期待できますよ、もしかして。例えばの話、エプソンダイレクトの NY40S、 これの上位モデルとか出るといいんですけどね。これね、キーボードとタッチパッドは非常に出来がいいんですけれども、CPU がちょっと非力すぎるんですが、非常にもったいないモデルなんで、CPU 強化モデルが with Bing で出たら超ありがたいんですけどね。